最後の挑戦者です。エントリーナンバー5番、毛利輝元殿。グーチョキパーの説明だけしてもらっていいか。来た来た。グーチョキパー。グーチョキパー。でも出るときにもうみんながいろいろしすぎてやることないなと思って、とりあえずやってみたら、もうゲロ滑りしたわけで。入りましたよ。いやでもここから取り返せばいいから。ね、テレマト殿、いいもの見せてくれよ。準備は良いか。よし、参ろう。それでは参ります。グレートブサイク、よーい、アクション。輝元先生。ん？どうした、アイコ？忘れ物か？いえ、なんでも、なんでもありません。はぁ？なんでもないことないだろう。今日のお前、なんだかおかしいぞ。授業中もスーッとぼーっとしてた。そう、あ、そうでしたか？先生の気のせいですよ。そうか、ならいいんだが。それより、先生、今日の授業で教えてくれたこれ、この方程式、よくわからなかったんですけど。ああ、三次方程式の有理数解についてだな。それは、整数係数多項式イコールゼロの方程式が有理数解 P 分の Q を持ってたら、 P は最高値の係数となり、 Q は定数項の約数となる。この定理を使えば簡単に解くことができる。ん？どうした、あんこ？具合でも悪いのか？いえ、大丈夫です。ただ、なぜだかわからないけど胸がドキドキします。胸がドキドキ？はい、自分でもよくわからないんですけど、なんだか変な気分です。葵子、それは恋というものだよ。恋？そう、恋だ。恋？そう、それは恋だ。はい、先生、私どうしたらいいの？大丈夫だよ、アイコ、気を楽にして。次は俺がお前のその恋の方程式を解いてあげるよ。何も分からなかった方程式。そう、でもなんか正直言うと、あの方程式って言った瞬間に最後の一言見えちゃったから。一応忘れた東京のためにカンペも持ってきたんですけど、なんとか言えてよかった。いやー、そう、難しいセリフよく覚えてらした。ね、方程式言ってる時ちょっと私眠くなりましたけど。頑張れ。グーチョキパーよりはね、どうでもよかったと。それはもう頑張りましたよね、私。すごく古い。見事でございました、皆様。大きな拍手。いや見事です。ではあの審査の方に入っていただきたいと思いますが、あのグーチョキパーとかも踏まえての審査をよろしくお願いいたします。この出てきた歯の段階からも。あそこから評価をしていってください。はい、ありがとうございます。さあ、ではこれより。はい、戦後決めたいの皆様には、審査をしていただきます。その集計をしている間にこちら、飯野雅くん。はい、はい、はい、飯野雅くん、今お客さんの中でのこう、はい、評価というか、お客人の声をちょっと聞いてみたいなって思うんだけども、誰にしようかな。じゃあ主にしよう。誰が一番良かったですか？安永殿。あれ、何番目でござる？今来たのかな。2番目。あ、2番目。安政が良かった。じゃあちなみに安政が良かったと思ってる人、ちらほら。ちらほら。どの辺が良かった？あ、まあ、あんまり見てなかったんだよね。仕方ない、それは。こういうのはもう感覚です。感覚、そんなね、理由とかじゃない。そうキュンってするの、本能だった。どんどん聞いてみよう。そうそうそう。あ、じゃあ主にしようか。誰が良かった？嘘、本当に？
もいないそうです。ちょっとハマらなかったみたいですな。ものすごい可愛い声で誰もいない。ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。もっと頑張るよ。さあ他にも聞いてみよう、聞いてみよう。男性の意見とか聞いてみよう。それもちょっと大事にしようかな、ね、男性誰にしようかな。あ、じゃあそこのお父さん、テルモトさん、テルモト殿。おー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 おあ、地元愛、身内でしたこの。なるほど、地元愛か。ちょっとじゃあ集結ですに、そうそう、ちょっと反映しづらいところがありますな。じゃあどうしようかな。じゃあもう一人行こうかな。誰が良かったですか。いや誰もいないはもういいんですよ。誰もさっき出ましたから。おお、お、どこが、どこがって、いや、え、あんな終わり方で、そっちが好きみたいな感じですか。どうして、どうして。セリフライ好きだから。みんなふざけてますね。全員ふざけてる。もしかみんなふざけてる。全然真面目に答えへんじゃん。あ、ほら、でも手挙げてくれてる、手挙げてくれてる、聞いてみな、ちょっと。ちょっと待ってね、ちょっと待ってね。誰が一番かっこよかった。口ほどにもないそう。うっそ、あんな可愛くて見てね。いやでも今回はね、多分だいぶ意見が割れるんじゃないかなと思うよ。確かに今日良かったですか。いや、みんなのね、もうどう感じるかはやっぱ違うと思うし、普段見たことがない武将のね、そういう一面も見ることができるということで。ちなみに直政は個人的に誰が良かった。わしですか。ちょっともうわしね、バックハグを見た瞬間、宗盛との鳥肌がふわっと立って、かっこいいね。わしがされても多分ね、落ちると思う。おいおい、主は友のものだろ。殿のバックハグは多分それ違う感じでしょ。確かに腰のあたりってそう。わざみたいになっちゃいそうだから。いやちょっともうちょっと聞いてみた。もうちょっと聞きますか。じゃあ我こそはみたいな。言いたい人いる。いないのか。あ、いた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 。よしよしよし。じゃあ誰がかっこよかったですか。宗盛殿。あ、やっぱりどこがよかった、ね、どこがよかった。イケメンだ。はい、もうね、一番わかりやすい。それでいいんだ。なあ、それで。あ、そうそう。さあさあ、いかがでございましょうか。いいか。何？あ、決まりました。はい、お酒も決まりました。はい、それでは決まったみたいですよ。もう一度先ほどの選手の皆様方に登場いただきましょう。それでは前の方にどうぞ。はい、もうやり終えてね、もう意気揚々とこちらの方に出陣してくださいました。さあではここからは結果発表となりまして、特別審査員の姫様方も前の方にお越しいただいてよろしいでしょうか。さあどのような結果になったのか楽しみでございまする。もうわしの方に誰が取ってももう誰もね文句言わないぐらいレベルの高い戦いでございましたからな。そんなシステムかな。そんな感じでやるのかね。よし、それでは結果発表をよろしくお願いいたします。まずは一番良かったと思う人発表お願いいたします。一番良かったのはタイラの宗盛様。ありがとうございます、はい、後でバックハグしますね。はい、いやそれはないってなってるんです。じゃあ特に理由とかはやっぱり、あ、なんかこう絵になる感と、あともう次どうなるんだろうみたいな。はいはい、この続き見たかったね。そう、あ、なるほど、続きが見たかったんです。続きはちょっとダメなんですよ。お見せすることできない。やりましょう。はい、お呼びください。ちょっと気になって、あのやっぱりね、距離感とね、そう、言葉なんかいらないの、そう、キュンとしてくれたらいいのっていうね。なるほど、はい、そういうところをね。そう、やっぱりこう回りくどいとええってなっちゃう。はい、今じゃあ他の4名は回りくどいって言われてる。でもいや、これはねイケメンを決めるゲームじゃないんです。グレートブサイクで
でござるから、もちろん最下位も発表いたしますよ。では発表をよろしくお願いします。はい、不細工なのは服部半蔵。半蔵、半蔵。さあさあ、これはどういった理由で？いや、コメントを決めるのに正直あれだけの時間を要したぐらい、なんて言ったらいいかもう救いようなかった。分からぬという。ああ、なるほど。順位は決まったんじゃよ。あのね、もうあのバスバスバスがもう嫌だ。ああ、なるほど。全然ハグがある。ただの手裏剣の効果音をハグに入れる必要はない。あ、なるほど。なんか匂いそうだった。ボロクソに言われてるじゃん。でも一番最初にやるっていうこの緊張感を乗り越えたところは素晴らしいですね。ありがとうございます。拍手をお願いします。あ、不細工は取っちゃいけないやつだ。では、今イケメンと不細工に選ばれた2名の方、前の方へお越しください。いないよ、例のものを。見事イケメン、そして残念ながら不細工に選ばれた2名にはなんと豪華景品、我らが本日発売いたしました CD を贈呈いたします。ありがとうございます。大事にしてください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。やった。はい、もう肝臓の空元気がかわいそうなんです。はい、ではね、これで第1回グレートブサイク全国版でござるね、イケメンとブサイクが決定いたしました。また別の機会でこのような企画やりたいと思いますので、この度はこれにて皆の衆拍手でお送りください。ありがとうございました。ありがとうございました。ハト早く、ハト早く、いい気持ちになっていいから、ハト早く。そうそうそう。そして特別審査員愛知戦国姫大の皆様にももう一度大きな拍手を。ありがとうございました。素晴らしい戦いになったらいいなよ。どうでございます。なんかもう私緊張してしまいました。稲も緊張した。本当にそうだよ。でも稲は4ドルもんな、自分でな。いや、これはでもちょっと他の武将のもちょっと見てみたくはないか、皆の衆。